夜ぐっすり寝たはずなのに、日中も眠くなることはありませんか？毎晩いびきがひどいと言われる。眠っている間に息が止まっているようだと、家族に心配されたことがある。それは睡眠時無呼吸症候群かもしれません。そのまま放っておくと、高血圧や心臓病、脳卒中などのリスクにつながることがあります。始業循環器内科では、ご自宅でできる睡眠検査を行っています。原因を調べ、一人一人に合った治療をご提案いたします。日中の眠気やいびきでお悩みの方は、ぜひお気軽にご相談ください。おかげで朝までぐっすり。詳しくは、始業循環器内科のホームページをご覧ください。ご相談は、始業循環器内科まで。